27歳出演バンドを学ぼうフェストバンクル編。気になってはいるんですけども、こうなぜか聞いてこなかった。ああ、なるほど。はい、なぜかです。ただ僕には一応身近にね、博士みたいな人がいるんで、兄の方からですね、はい、ちょっと情報の方を仕入れてきまして。なるほど。あと一応僕が一応知ってる情報だけを書きたいなと、はい、思ってます。まず僕が知ってる情報はね、確かね、4人組なんですよ、フェストバンクルっていうのは。はいはいはい。で、ドラムが抜けてるんですよ。桐生の都会さんがサポートで入ってたことがある。じゃあ結構長いんですか。いや、歴は桐生よりしたと思うんですけど、シンプルにですね、演奏力が高いんで、都会さんレベルじゃないとついていけないんじゃないかという。で、まあ、一応キラキラ系なんですよね、うん、タイプとしては。ただちょっとメタルショックもちょっとあるような。こうで、意外と、まあ、和調の曲とかもあったりとか。で、あとね、確かに、ね、大阪城ホールを、なんか、その場所としてなんか何年か後に押さえてあるんですよ。でも、その何年か後にここを満帆にするぐらいでかいバンドになるみたいな。あー、なるほど。で、10月ぐらいに一回活休して、うん、この今年の10月ですね。あー、10月の後半あたりに活休を発表してるんですよ、確かで、うん、全員でソロでいろいろ活動して、でかくなってからもう一回戻ってくるみたいな。確かにそんな発表があったような気がしますね。で、まあ、2010年にデビューしたんですね。では書いてありますね、2018年3月25日大阪城ホールに向けて高校がさらなる高みを目指すため、28日のナンバー8公演をもって1年の活動休止と。活動休止中はメンバーの個々のソロ活動が展開されると予定されてきましたですね。ちょっと公式サイト見ていきましょうか。公式サイトではメンバーの個々のプロフィールとかね、あると思うんでね。大阪春さん、結構ざっくりしたプロフィールですね。そうですね。乙女座ってフェイバレットが動物一号、好きなもの動物一号です。魚介類が嫌いなんですね。ジャックさん、あ、この方は結構有名ですね。ギターがもうめちゃくちゃうまいっていう。かっこいいですね。この人ね、結構パネーっすよ。レッド・セッペリンとか入れてますもんね、フェイバー。確かにね、グレーとかね。で、嫌いなのがワサ、結構かわいい。確かに。11月1日ということ。サソリ座の。下手ギターアイルさんですね。B 型で。ジャスティン・ティース。VB と同じですね。なるほど。ブルガリと。嫌いなのがなし。最強じゃん。ベースがヒロさん、カラミスらしいです。J ってあれですかね、ルナシーの J ですかね、ベースの。ああ、そういうこと。イクオさんってよくサンサさんが言ってる。まあ、というわけなんで、曲の方はね、はい、兄からね、4曲ほどこれがいいんじゃないかっていうのを持ってきたんで、1曲目はね、ヒガンバナ。ヒガンバナって曲ですね。この曲は知ってるよ、俺も。和調の曲なんですけど、ま、この曲はなんかで、ね、何回か聴いたんですけど、ま、演奏力はパネーなとは思いましたね。めちゃくちゃ演奏うまいっすね。ね。すっげえレベル高いよ。すごいな。ギターソロやっぱえげつないっすね。やばいわ。急に曲調変わったくらい、こう。なんかこう雰囲気変わるよね。歌もうまいしね。うまい。明らかに歌はうまい。歌声がやっぱシンプルに僕は好きでした、ね。おまじ。あの感じというか。もう確実にギターサウンドがもう。確かに。もうちょっとテンションになる。やばいなクオリティ。クオリティやばいやん。すげえ。いやー、ちょっと想像してた倍以上レベルが高かった。そうっす。ギターサウンドかっこよかった。感じ。確かに。演奏の高いバンドがこれだけ出るってあれで、僕らの耳がボツなんでしょうか。本当ですよね。ね、芝木屋とかで耳終わってるくらいですから。その時もずっとボワボワしてるからさ、3時間ぐらい。次聴いてきた曲なんですけども、はい、兄から、バタフライエフェクトっていう曲ですね。かっこいいっすね。いや、ちょっといいっすね。あんまりこうね、細かく言う必要もないというか、もはや確かにね、はい、聞いていただければ分かる。確かに、もうなんかね、もうそのレベルの高まる人は結構こう、ポジティブな。そうっすね、なんかこう、すぐ覚えられそうだし。そうだね。こう、なんか歌ってみたくなる歌でもあるというか。そうなんです。サビがすごい特徴的でね。で、4曲聴いてきたんで、はい、
最後の曲なんですけども、歌目っていう。歌目や。だから最新曲なんかな。ちょっと多分、俺の兄貴はなんか、これはなんか結構いいですねみたいな。うん、上がりますね。上がりますね。完全にもうパーティーチューンですね。はい。楽しいですね。これちょっと見てみたいですね。ね。絶対盛り上がるもんね。うん。まあ、ね、やっぱギターソロ。かっこよかったっすね。ちょっと薄くなってしまうんですけど、まあ、ここまでと、はい、いった形になってしまうんですけど、はい、多分もう実際に見に行った方が早いのではないかと。どんな感じなのかっていうね。どうでしたか、このフェストバンクバンドは。いやちょっと、未知数というか、はい、だったんですけど、いやなんかかっけえなってシンプルに。ちょっとあれですね、本当クオリティが高くてちょっとびっくりしたって感じですね。ちょっと楽しみになりましたね。いやめちゃくちゃ楽しみですね。ちょっとびっくりだわ、普通。うん。宴がちょっと楽しみですね。うん、確かに。俺、あれが良かったから、やっぱ現代で力学都市がめっちゃ好きだったと思う。意外と幅も広いのかな。ヒガンバナみたいな和調の曲もあれば、ね、うん、宴みたいなもちょっと和調でパリピな曲。うん、で、さっきのバタフライエフェクトはちょっとキラキラ系の曲というか、そうですね、確実に。だからちょっとこの4曲ともちょっと若干ジャンルが近かったんですよね。うん、ちょっともう幅広さも知れたというか、まあ、そういったところではちょっと楽しみなバンドです、うん、ね、はい、以上ね、講座の方が、ね、終わったんですけど、前と同様どうですかね、この一応旧バンド出るで、はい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 、一番楽しみなバンドとかは。いや難しいっすねそれ。じゃあ僕からいいですか。はい、僕はまあ絶対傷なんですよ。なるほど。絶対的に、ね、まあもちろんね、本当はミストリップなんですけど、いやでもまあミストリップは一回見てるっていうのも、もちろんあるんですけど、その初めて見るって中で一番楽しみなのは傷とアルルカンが2番とかなっていう。でまあちょっとディオーラの赤い巨像のライブは見てみたいかなっていうのはちょっと僕の中ではあるんで、まだフェスバンド宴もちょっと行ったりきりねえわ。まあでも傷かな僕は、やっぱ、うんうん、あーどうだろうな。でも一番やっぱ聞いてみたいのは僕はアルルカンのダメ人間。はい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 、僕今めちゃめちゃハマってるんですけど、まああれかっこいいですね、あれをねちょっと一緒にちょっと感じてみたいなっていうのがありますね。まあ、多分やるとは思うんですよね。はいはいはい、定番曲なんで。まああとはやっぱりまあ今まで見てきたねバグラム、はいはいはい、ミストリップ、もうロイズさんとかそうですね、はい、この3曲非常に、まあちょっとまた違う瀬取りでね見てみたい。確かにね、いろんな曲聴けたら楽しいっすよ。というわけなんで、はい、フェストバンク講座以上です。はい。